カード学園体育の時間。今週はチアダンスの授業上級編でやりたいと思います。はい、皆さん頑張りましょう。よろしくお願いします。はい、それでは日付変わった本日はいよいよブシロードワールドグランプリ2009トリオサバイバルカップに出場する生徒を応援するためチアダンスを特別レッスン。1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、せーの、ノトフィス、もうカメラ目線はいいから。その場で2ステップ、トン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 、2ステップ、その場でこの2ステップがなかなか難しい。生徒たちも四苦八苦。テテ、それでは音楽に合わせていってみよう。せーの、腰振り、元気よく、せーの、ぐるぐるジャンプから怒涛のダッシュ、ワールドグランプリ優勝に向かって走り抜け。せーの、またやっちゃったよこの子。可愛い見た目とは裏腹に相当ハードなチアダンス。それでも頑張る生徒たちに私感動すら覚えてます。なんか嫌な予感。ほらまたやった。回します、回る、アップ、ガッポーズ、カモン。ノゾフィスのカメラ目線が伝染中。立花もあんのまで、もういいや。さあみんな行くよ。上、下、ノゾフィスチャンス。カメラ目線ばっか気にする左の3人、もう点でダメ。とはいえ他の生徒は頑張ってます。はい、ラスト、アイデー。皆さんお疲れ様でした。本日は聖なる夜にちなんで生徒たちの思い出に残るクリスマスをお届け。さあ続いてはウラ。はい、一昨年のクリスマスに、なんかわかんないですけどマネージャーに気を使われて、クリスマスオフをいただいたんですね。はい、仕事が入らなくて、本当に何もなくて、いつも仕事入れてほしいんです。だからクリスマスは絶対に。うちのマネージャーたちなんかもうなんでだよって思うのに、大晦日の日紅白が入る予定がないのに開けてるからね。でもほら、はい、素敵な彼氏と過ごすクリスマスも、ね、過ごしたいです、ね、来年こそ頑張ってくださいね。頑張ります。はい、わかりました。じゃあ続いてはアンノ。はい、なんかクリスマスの日が近いから必死になって恋人を探す人とかってよく聞くんですよ、うん、そう、将来無駄な時間をそこで過ごすこともないんじゃないかなと思って、クリスマスだから、まあ、急にエッジの効いた発言だったそのクリスマスだからといってその慌てて彼氏を作る無理やり作る必要もないと。本当もともといて一緒に楽しく祝うんだったらいいんですけど、うん、何になるんですかクリスマスだから。なんか一生なんか左右されることがあるんですか。まあ、ずーっと昔からあるクリスマスに物申すの、ええ、クリスマスとかもなんかきらびやかな感じとかすごい好きなんですよ、うん、なんかイルミネーションとか、うん、かわいいものとか大好きなんで、だけどそんな実は大したものではない。そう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 、それが何の意味があるのかを知りたい。お前がさ何の意味があるんだって言って喜んだ。お前飾り付けしてたんだよ。こういう意味なんだよ。そう喋ってるんですけど、蒲田はな、何じゃあ最後蒲田だ、はい、で知り合いとかがなんかイブとかになってなんか彼氏と喧嘩したとか、うん、別れた、泣いて電話してきたりとか、うん、知り合いですよ、うん、そういうの見てなんか一応心配するふりはするんですよ。ふり、そう、え、あ、でもなんかかわいそうとか思わなくて笑っちゃう、むしろ。え、友達が泣きながら電話してるわけでしょ。はい、ね、はい、それを聞いて笑っちゃうの。だからそんなに大したことないのにクリスマスってこと自体が。しかもその時にクリスマス逃しちゃったら自分たちだけでクリスマス迎えればいいよね。そうだね、うん、どういうつもりで言ってるの。それちょっとあのね、この二人とあと全員で別れてる感じになるからね。でも今のヒロピョンの発言お母さんに言ってほしい。
まあ、お母さんな、そっちもな。大したことないから。社会人ないから。仕事に行かせてくれる。ああ、もうなんでこんな聞かさったりことしちゃったんだろうね、この回ね。やんなきゃよかったね。俺らすげえ楽しい気分でさ、サンタの格好したのにさ、みんなとクリスマス祝ってさ、楽しもうと思ったのに、楽しもうと思ったのに、テレビの前の皆様、素敵なクリスマスを過ごしてくださいね、はい。